今日もみんなでシネマティーク。どうも、映画コメンテーターの有村昆です。さあ、今回はですね、スペシャルコラボ企画でございます。いつもコラボで言うと大体2人でやったりすることが多いんですが、豪華な3組でお届けしたいというふうに思っております。よいしょ、よろしくお願いします。ありがとうございます。さあ、ということで、じゃあまずは、はい、お遊戯室のですね、沖田さんです。ありがとうございます。お願いします。いや、いつも拝見してますよ。本当ですか？いや、僕結構沖田さんのチャンネルは大体関連で、はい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 、まあ、大体映画チャンネルやってるから、そうだね、はい、繋がりですぐこう出てくるんですけど、はい、ミッドナイトスターはマジで感動します。いや、嬉しい。僕だから沖田さんよりも全然出したの遅かったんですけど、はい、これはすごいと思って、嬉しい。かなり僕も見入ってしまいました。本当ですか？はい、嬉しい、ね、見てくださってるんですね。今日もチャッキーの格好ですけど素敵ですね。見せて、はい、いやいや、初でコラボということで。いや、そうですよ、本当に。だからシネマティックも、はい、できちゃったということでね、奥田さん、よろしくお願いします。お願いします。さあ、そしてですね、もう一方、Zoom でですね、回線をつなぎまして遠隔でコラボ初参加でございます、サイチャンネルのサイちゃんです。どうぞ、よろしくお願いします。サイさん、よろしくお願いします。 SIK と書いてサイと言います。どうも、サイチャンネルのサイです。よろしくお願いします。拝見してますよ、サイさん。ありがとうございます。光栄です。ハリーポッターの分かりやすい。そうですね、すごいですもんね。いや、どうやってあれネタとかっていつも調べてるんですか？小さい頃とかにも金曜ロードショーで結構やってたじゃないですか。はいはいはい、はい、で、まあちょっと年を重なるにつれて、だんだんその映画のもっと奥を知りたいということで、うん、常日頃から調べてまして、その蓄積したものを発信する。すごい。今ちなみにサイさんのおいくつなんですか？僕今25です。あー、奥さんのか。僕21。あ、もう俺ダントツにダブルスコア食べた44。大先輩。いやいやいや、そうですか。あれですよね、お二人はもともとお知り合いだったんですか？そうです、まあ YouTube 関係でお互いに認知していて、はい、で Twitter とかで知り合うようになって。おお。ということでね、概要欄のところにね、お二人の YouTube のリンクを貼っておりますので、ぜひ皆さんフォローをよろしくお願いします。さあ、ということで今日はですね、はい、もう年末総決算。いやー、ありがたい。めちゃくちゃ豪華な企画いきます。そうですね。それではタイトルコールはこちら、2020年総決算映画総まとめスペシャル。よいしょー、いくぞー。これは贅沢。これさ、だってもう YouTuber の映画系 YouTuber って、はい、ある意味限られるじゃないですか、はいはいはい、の中で本当にみんな超映画好き で、はい、で今年1年間、まあ、いろんなことありましたけど、はい、大変な1年だったんですけど、はい、とはいえもう総まとめて本当に記憶に残る、はい、これをしたいっていう作品を、はい、今日はね、思う存分語っていこうじゃん。いやー、気持ちいいんすか。いいよね、なんかね普段だってさ、それぞれの配信者が一人ずつやってんじゃん。そうなんですよね。ねえ、語り合うとかなかなかできない。ないないない、ね、そうなんですよ。ということで、今日は盛り上がりますよ、これ。はい。じゃあね、まずはですね、2020年総決算総まとめスペシャルということで、じゃあ、サイさんから、お映画、はい、特にこの3本をしたいなっていう、したい、ランキングとかは各々のチャンネルでおそらくやるので、はい、まあ、それは各自のチャンネルに飛んでいただきたいんですが、はい、押したいってやつですもんね。押したい、そう、これおすすめだよって。今年を代表するのが自分の中でこれだっていう。そうそうそう。したいな。はい、では、サイさん、お願いします。まず、一つ目は、はい、透明人間です。おお、なるほど、ね、リアクションがまたダークユニバースって最初企画されてて、はいはい、でダークユニバースの一作目がザ・マミー、うん、トム・クルーズ主演の、はい、まあ、それがちょっと興行シーンで、ダークユニバース自体の企画がなくなっちゃったけど、透明人間っていう単体作品で、まあ、世に送り出したということで、はい、ちょっとまあ見る前は不安はあったんですよ、はい、けどその実際見てみて、うん、まあ、目に見えない分、耳から聞こえる怖さっていうのが結構印象的で、結構音も普通の人からうるさいとは思うんですけど、はいはい、その逆にうるささが恐怖を煽り立てる感じが僕は結構好きで、最後の人によってまあ結末が変わるっていう展開もちょっと
これはぜひ皆さんに劇場で見てもらって、あ、劇場もない、うん、ないか。まあ、配信されて、DVD とかレンタルされたら、ぜひ見てもらって、まあ、それぞれどういう解釈で、この物語に決着をつけるのかっていうのをぜひ皆さんに試していただきたいなっていう。まあ、リー・ワンデル監督ですもんね。うん。で、なんか、今までのそういう、なんていうの、ヒーロー像とはちょっと違う、はい、なんか、透明人間ってさ、昔、ロボコップの監督も撮ってましたよね。そうなんです。あの、クソ映画だったんですけど、それは全然つまなかったんですけど、ただなんか、それに通じるなんか、こう、なんていうのが、モンスターシリーズで、はい、モンスターユニバースとしては面白いですもんね。そうですね。うん、奥田さん。僕いいですか？1周目の場じゃ、まず、3本中の1本目ですね。はい。これ僕がおすすめしたいというのは、僕の1本は、ドロステの果てで僕らっていう作品なんですよ。テネットっていう傑作が、ハリウッドで爆誕ってなったんですけど、もうちょっと前に、時間逆行ものっていうか、時間軸いじる系っていうのが、この作品やられてて、うん、はい。この時のヨーロッパ企画っていう劇団さんが、オリジナルで作った映画なんですよね。で、ヨーロッパ企画さんといえば、結構もう曲がりスプーンとか、前の傑作なものいっぱいあるんですけど、ドロステの味で僕らはヨーロッパ企画が初めてオリジナルで作った映画っていうこともあって、すごい気になってて見に行ったらとんでもなく面白くて、それはね、時間がどんどんまた逆行していく話、いわゆるこれタイトルにもあるドロステっていうのが、そのドロステ効果っていう理論があるんです、うん、これが今のテネットとかだとちょっとなんかすごいややこしい理論がいっぱいあるじゃないですか、うんうん、この作品はいわゆるその時間軸をいじるのに、そのドロステ効果っていう、なんか例えば合わせ鏡とかした時に、うん、鏡の中に鏡があって、鏡の中に鏡があって、続いていく現象をドロステ効果って言うんですよ、うん、でそのドロステ効果っていうのを SF の世界に落とし込んでる作品で、正直見終わった後もいまいちその理論よくわからんっていうか、いまいちどうなったんかなって頭こんがらがるんですけど、でもただめちゃめちゃおもろかったなっていう爽快感だけは残っていくんで、面白いそれ。でこれもしかも舞台も限られてるんですよ。ヨーロッパ劇団なんで、本当に劇団みたい、演劇みたいに1階と2階っていう、その一つのビルの中で展開されていく物語なんで、すごい見やすいし、時間も90分弱とかで、すごい短い、なんかもう無駄なんか一切ない。それ何月頃公開されてました、これ。これがちょうどジブリが映画館でやっていた時なんで、あ、じゃああれだ、もうコロナが本当にかなり、そう、ね、映画館オールクローズの時みたいな感じでしたね、はい、そのぐらいですね。だから本当にこれでも見ていってよかったなって思ったし、タイミング的にちょっとあれだなって、もったいないなと思ったんですけど、これはマジで無駄が一切なかったんで、見てほしい。これちょっと今日いい情報ですね、これ。これ視聴者の皆さんも2020年振り返る意味で、はい、今日だってベストなやつをそれぞれ出すわけです。はいはいはい、超お得な神回、そうなんですよ。だからテネットはやっぱり人気になったけど、この作品も見てくれる。おー、すごい。じゃあ僕はその一周目のつながりで言うとテネットですよね。やっぱその流れだと、はい、やっぱりね、今年はね、はい、その IMAX で僕テネット見た時に、やっぱり池袋で見たんですけど、はい、もう感動しましたね。で、やっぱり特にその映画館がクローズした時に、やっぱクリストファー・ノーランの英断でやろうって言って、はいはい、であれってやっぱりディズニーのプリンセスムーランとか、ムーランとかも結局配信に切り替えちゃったじゃないですか、はい、じゃなくてやっぱりあれこそ劇場で見ないと意味がない映画なんです。そうですね、確かに。ドリフで志村けんさんがラーメン食べてたのが逆再生で自らラーメンが出てくるっていう、ギャグでしか使わなかった古典的な技法を2時間に引き伸ばして、はい、でその順行と逆行で10分間の作戦の中で攻めていくっていう、あの誰も見たことがない世界観っていうのを、まあ、見事に古典的な逆回し再生という手法で、やっぱりね、スクリーンに耐えうるあれやったのすごいっすね。確かに映像ができてるのがすごいっすね。すごい。特にやっぱ僕、タイムパラドックスものすごい好きなんで、はい、あの例えばバタフライエフェクトとか、はいはいはい、まあ、もちろんバックトゥザフューチャー、そうですよね、はい、そうですよね、もう時間行ったり来たりものが大好きで、すごい、とはいえね、その今のこのご時世、このタイムパラドックスは成立しないっていう、あ、そうなんですね、父親殺しのタイムパラドックスが、はいはいはい、より当てるっていうのも出てきました、出てきました、はい、であれってもう理論的にもう無理だって話になったんですよ。で、最近は、そう、タイムパラドックスも作られなくなったのが、はい、この手があったから。なるほど。35年前に戻ろうと思ったら35年時間かけないと戻れないっていう逆行のスタイルがね、これは斬新でしたね。確かにそうですね、うん、手間かかるんだぞっていう、そういうことなんですね、リスクもあるぞっていうところが、はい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 、さあということでね、はい、1週目でございました、はい、じゃあ続いて2020年総まとめ、スペシャルということで、はい、じゃあ、サイさん、2週目お願いします。はい、これはちょっと Netflix で配信限定なんですけど、
悪魔はいつもそこに出ました。なるほど、うんうん、これは、まあ、最初に食いついたポイントっていうのは、まあ、主演がトム・ホランド、スパイダーマン演じてるトム・ホランドで、で、まあ、ウィンター・ソルジャーで、テネットのニール、ペニー・ワイズ、ハリポタのダドリーっていう、まあ、豪華なキャストがまず僕気に入りまして、はい、で、タイトルから最初結構、なんていうんですかね、オカルト映画と思ったんですよ、うん、確かに、悪魔ですもん。実際に見てみると、いい意味で期待を裏切られて、なんか宗教信仰を軸に、はい、欲に、はい、欲という悪魔に取り憑かれた人間たちの錯綜ストーリーになってまして、はい、主人公が結構いろんな痛い目というか、うん、肉体的にも精神的にも痛い目に遭うんですけど、そこで助けを求めたくなって、藁を掴んだ、その藁を掴んだ相手すらも悪魔っていう、まあ、救いようがない。見てないんですよ。僕ね、実は僕も見てないんですよ。だから、いや、今初めて聞いたごめんなさい、僕もね、これ帰って速攻見ます。ネットフリックスで見るんです。いや、貴重ですよ。でも有村昆さんが見てない映画を。いや、あるよ、あるよ、全然ある。ワロを掴む相手が実は悪魔だったって、もう最悪のパターンじゃないですか。最悪のパターンですもんね。気になるなね。だから最後は結構、うん、ハッピーエンドではないですね。なるほど。胸クソだ。いや、見た。大好きなやつだ。胸クソだ。大好きなやつだ。終始胸クソです。大好きだ。大好きだもん俺。いや、でもおそらく3人ともで大好きだ。今度さ、胸クソ映画祭りになろうよ。そう、ね、本当に。大好きなやつだ。ね。はい、じゃあ、奥者さん。はい。2週目、お願いします。鬼滅の刃ですね。いや、またこれはもう、興行収入が。そうです。2020年を語る上で欠かせないのは、やっぱり鬼滅の刃になってくるんじゃないかなと思いまして、はい、僕、なんか昨日見に行ってきたんですけど。え、昨日？昨日僕見に行ったんですよ。それ随分、ちょっと遅くないですか。いや、もちろん最初1本目行って2本、2回目です。あ、2回目か。2回目を。あ、じゃあ2回目だったらかなりよく分かりましたよね。そうなんですよ。だからもう、やっぱそのコロナでね、2020年結構いろんな映画延期してる中、マジで映画館救ってくれたなっていう。いや、マジで。マジ鬼を滅してくれたなじゃないけど。俺の中で縁柱って日本の家の柱って、鬼滅の刃っつうからね。確かに。ほんと救世主だよね。ですよね。この時期に、こんなに人入れる映画を公開してくれた、イーフォーテーブルさんとか、もう最高にありがとうですよね。おっしゃる通り。映画好きとしてマジこれ以上のありがとうないなっていうか。これすごいね。だから もちろん物語も最高ですし、はいはい、作画も、うん、イーフォーテーブルさんって今年2本持ってってるのかな、うん、フェイトっていう別のアニメ映画を公開されてて、このフェイトも作画半端なかったんですよ、うん、でもフェイトは結構アニメ好きが見に行く感じだったんですけど、鬼滅でいわゆる大衆にも受ける、うん、最高の作画のアニメーションっていうのを作り上げられてて、もうマジでびっくりして、うん、いや、絵の描き込み、サイさんすごかったっすよね、画力。もうアニメから、まあそのすごかったので、うんうん、これ以上はないだろうっていう感覚で見に行ったんですけど、うん、それを悠々と超えてきた。確かに、確かに。作画はもちろんなんですけど、はい、なんか一つ一つの言葉の重みっていうか、うん、まあやっぱ家族愛をテーマに描いてるので、自分の、まあ今家族、だったり、まあ、この状況下での、まあ、家族に対する思いとかは多分みんなとリンクする部分があって、なるほど、共感したんじゃないかなっていうのもありますね。うーん、なんか俺のやつなのにいいの言うなよ。俺のやつなの取られちゃったって。確かに確かに、そうですよ。いや、みんな見込んでるとね、やっぱそうなるよね。確かにそう。僕はね、とにかくその前半と後半の使い方がうまくて、はい、前半のその無限列車の中は、はい、その今までのアニメ版とか原作見てなくても、はい、アクション映画として、うん、クリストファー・ノーランの本当になんかインセプションですよね、夢の中に入ってくっていう、アクション映画として楽しめるんだけど、後半のやっぱ赤座と煉獄さんのあのくだりはドラマパートとして素晴らしいよね。あれはやっぱり過去のやつ遡って見なきゃって気になるし、はい、なんかこう声優陣もすごいし、音楽の力もすごいし、画力もすごいっていう意味では、うん、なんか世界に打っていけるメイドインジャパンのコンテンツだなと思いましたね。確かにそうですね。うん、映画好きとしてこの映画はもう本当にありがとうの意味を込めてっていうか、うん、これ2020年を語る上で欠かせない日本映画だなっていう、確かに、確かに象徴する一本ですね。ですよね。象徴するんじゃないかな。はい、さあ、じゃあ僕いきます。はい、お願いします。僕ね、これね、いや、すごい映画でした。はい、なんで
ミッドサマー。ほう。これはね、そのガチですごいなと思ったのが、その今までホラーの概念をやっぱり変える作りだなと思うのが、暗いシーンが出てこない。確かに。で、そのいわゆる夏至ですよね、はい、でその北欧の国を舞台にしてて、はい、その奇祭、変わったお祭り、はい、で土着の宗教の文化があるところにアメリカ人たちが行くっていう、はい、やってることは姥捨て山みたいに、はい、その村独自の昔から伝わる変な習わしとかっていうところにだんだんおかしくなっていくって話なんですけど、はいはい、そのやっぱりパッケージ見ても花の飾り付けたり、おしゃれですよね、おしゃれな、なんならデートムービーに行こうよみたいな初デートでちょっと狙ってる女の子と一緒に行ってもいいんじゃないかみたいな、はい、行ったら大変な、だからそれがね、物語と一緒なんですよね。物語上も、はい、彼女がまあいろんなことがあって連れてってっつって、はい、一緒に行くんだけれども行ったら地獄が待ってるわけじゃないですか、はい、取り込まれていくっていうところ、そうです。逆張りっていう手法で、はい、1970年代から80年代にかけて全ての映画界のアイディアって、はい、あのね、出尽くしてるんですよ。へー。だから今アニメの映画化とか、はい、例えばコミックの映画化とかアジアの、リメイク権買ってハリウッドで映画化するみたいに、はい、そのストーリーのもうネタが尽きてる中、そうなんですか、はい、逆張りって言って、はい、要はそのホラーの概念にない明るいものを怖くするっていう手法がね、さすがだなと思う。逆転の発想っていう、逆転の発想、これはね、奥様見ました？もちろん見ました。ミッドサマーいかがでした？え、僕もう言っていいですか？うん、僕ワーストです。え？ワーストです。え？マジで？マジで？これね、じゃあちょっとワーストのところで言おうかな。これは意見分かれるわ、これ。すごい引きつってましたもん、うわーって。いや、すごい映画でした。はい、ミッドサマー。ほう。これはね、そのガチですごいなと思ったのが、え、マジで？僕はですけどね、ワーストなんですね、はい、すごいな、これは面白く皆さんなってきましたよ。これを皆さん、そうですね、今これがなかったらもうちょっと大喧嘩になってかもしれない。本当ですよ。これがあるおかげでいいんで、まだ穏やかですよ。え、じゃあちなみにサイさんどうですか、ミッドサマー。僕言っていいですか？お、お、何何、はい、今年ナンバーワンです。おほら、シルマティーク。あ、そこで出すんだ。ここで出す。そこで出すやつなんですよ。シルマティークやってんじゃん。シルマティーク。やってる。あ、そうなんや。いやいや、サイさん、だよね。これは、うん、まあ、その先ほど有村さんが言ったように、はいはい、画面、結構もう明るいじゃないですか。うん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 、さんさんと太陽が照り注ぐもと、ああいう、もう、なんていうんですかね、意味不明なことが繰り広げられてて、はいはい、で、はいはい、そこでまず恐怖心を煽られたって、まあ、普通の映画って、うん、幻覚とか回想シーンって結構分かりやすく作られてるじゃないですか、はいはい、あ、これ幻覚のシーンだなとか、はい、けどなんか今作に関しては画面の端がちょっと歪んでる感じがしたんですよ。なるほど、うん、まあ、そのあるシーンの直後に画面が歪み始めるんですよ、うん、で、それ最初僕、うん、あれちょっと目にゴミ入ったかなぐらいの感覚で見てたんですけど、明らかに歪んでるんですよ。なるほど。細かい演出もちょっとさりげない恐怖をかきたてられて、あとフローレンスピューの開演ですよね、うんうん、すごかったね、ジュンちゃん、はい、確かにフローレンスピューさんいろんな映画見られましたね、そのストーリーオブマイライフとか。そう、だから他でも全く違う演技なんですけど、今回もぐちゃぐちゃな演技でしたもんね。結構あれ、アリアスター監督の自伝だそうですね、調べていくと。なんかアリアスター監督の自伝を元に作られた。そうそう、そうなんだよ。実はなんですか、あれ。だから実の、要はその、まあ、親族、はい、まあ、ここであえて表現ぼかしますけど、はい、が、その、まあ、いろいろあって天涯孤独になっちゃったと、はい、いうこと。だからそのガールフレンドいたじゃないですか、はい、それがフローレンス・ピューチャー、はい、でそのことがやっぱりずっとあって、それを映画化したかったっていうことなんですよ。怖で、北欧のね、その土着の宗教の勉強も全部したんですよ。だからキリスト教が入る前の話なんですよ。あ、そうなんですね。だからその、まあ、口減らしっていうんでしょうかね、いわゆるその老人がもう村の食料がそんなにないから、はい、冒頭で飛び降りてたじゃないですか、はい、あれはだから実際にやってたことなんですよ。だからその独自の宗教だからこそのっていうのがあるんですよ、っていうところの。だからとはいえ、ここちょっとネタバレになるので気をつけていただきたいんですけど、はいはい、あれですよね、サイさん、その
同じ村の人たちだけだと血が濃くなっちゃうから、いろんなところから呼び込みたくてお祭りをやるっていうフェイクなんですよ。うん、僕、有安田監督の作品、今作が初めてだったんですよ、見る、うん、僕もそうです。で、その、まあ、前作ヘレディタリーが結構、はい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 、まあ、グロいというか、うんうん、そういう描写があって、結構その、前作を見た人にとっては心構えをしていける作品だったと思うんですけど、うんうん、僕は心構えなしで見に行ったので、あの、普通にグロいシーンが出た時にちょっとびっくりしちゃって、うん、僕、グロいの無理なんですよ、結構。あんまヘラヘラしながら言うことじゃないですなんか例えるなら、そのゲテモノ料理屋さんに目隠しで連れて行かれて、無理やり口にゲテモノをぶち込まれたっていう感覚だったんですよ。そんな、そのおかげで、自分の中のグロ体制が引き上げられたので、まあ、感謝はしてます。さすがやっぱりね、僕ら今まさに気持ち通じ合ってるんですよ。沖田さんだけが納得いってない。これね、後ほどのワーストで ね、 そうですね、聞きましょう、これぜひね、はいはい、さあ、それではじゃあね、3週目ということで、はい、沖田さんのベスト3本目お願いします。ですね、これは手を結ぼう。ワーストの1本をそれぞれもうクソこけ下ろしようですね。なんかリハーサルかなんかの演技なのかなみたいな。